うん。
りがとう。うわ美味しそう。うん、うわ美味しそう。綺麗でしょ。うん。いただきまいす。ただきます。ああ、飲みやすい。うん、さっぱりめだね。うん。隣の駅のさ、うんうん。コーヒー屋さんで買った。美味しいね、それね。うん。美味しいね。ピクニックもいいね。ピクニックもいいね。早い。もう一個食べたい。うん。
ありがとね。いただきます。前もさ、タク鍋頼んだ時さ、すんごい美味しかったからさ。いや、そうだね。これなんか新作らしくて、ちょっと買っちゃった。すごい美味しそう。美味しい？すごいこれボリュームある。ね。こんばんは、ニコです。今回は皆様からインスタグラムで募集させていただいた日々のお悩みについて私のその週末のリセットルーティンと一緒に少しご回答したりご紹介をしてみたんですが、いかがでしたでしょうか。特に多かったご相談が人間関係に関するお悩みだったり、自分に自信が持てないということや自己管理ですね、体調だったりとかその習慣の改善っていう部分がちょっと課題に感じてるっていう方が多かったなという印象になります。そういったお悩みっていつまでも尽きないというか、私も全て解決できているわけではないので、すごい読みながら共感をさせていただき、自分も改めていろいろ考えさせられる機会だったなというふうに思います。一つ私自身のちょっとエピソードをご紹介したいなと思ってビデオを回させてもらっているんですけれども、私もすごい社会人経験が長くって、対人ストレスだったり本当にその仕事の悩みっていうのが尽きない時期がありまして、でその時にちょっとリフレッシュしたいなっていうお話を友達にしていたら、伊東の方にある断食道場っていう、文字通りなんですけれども少しプチ断食をするような施設があって、そこでちょっと初めて断食っていうものにチャレンジをした時があったんですね。その時に私は初めての断食だったので、プチ断食っていうところで2泊3日軽めのそのおかゆとかお信仰とか本当にちょっとなんですけれども、そういった体に優しいものっていうのを徐々に取り入れながらヨガをしたりとか軽めの運動をしたりとかそういったものをしながらちょっと体をリフレッシュさせる数日間っていうのを過ごしたことがありました。その数日を過ごした後に最後に館長さんと少し面談みたいなものをする機会があって、その時にいろいろ質問していただいて、私がすごいその時仕事に、燃えていたので、こんな悩みがありますっていう、仕事メインの
お悩みっていうのをご相談した時に一言言っていただいた言葉がすごく印象に残っていて、自分のその心の余白を作るのもスキルのうちの一つですよっていうお話をしていただいた時にすごく私自身は確かにそのスキルっていう風に捉えるとただぼーっとするだけじゃなくって自己管理をするうちの一つだなと思ったらすごく肩の荷が下りたっていう経験がありました。その時は緊張の糸が緩んだみたいな感覚で無性に涙が出てしまったっていうようなことがあったんですね。私のその視聴者の皆様はすごく真面目で頑張り屋さんの方が多いという印象なので私もその経験がすごく今の皆さんのお悩みにちょっと通ずるところがあるかなっていうふうに感じたので、ご紹介をしてみました。皆さんもちょっとお仕事とか始まると思い悩んでしまったりとかその時に集中してしまうとどうしても嫌なことしか見えなくなってしまったりってすると思うんですけれども、ちょっと視点をずらして休息時間だったりとかあんまり考えすぎないようにするっていうのも、仕事の一つというふうに、捉えたらちょっと気が楽になるかなと思います。何か日々過ごす中でちょっとでも心が休まるようなきっかけになったら嬉しいです。それではまた来週お会いしましょう。ニコでした。